今回はノーマル大バカゲチカを軸にした7枚デッキを紹介するよ。三国志大戦では戦場を広くマッピングすることで白ダメージを取れた内乱が、英傑大戦では敵陣側にいるコストを参照し白ダメージを取れる行為になって、7枚以上のデッキが絶滅危惧種になりつつある中での希望になる計略。大場の計略は指揮4で戦場にいる味方と敵の部隊数に差プラス2武力が上がり、2部隊数以上で徐々に回復する効果がつく。この回復量が凄まじくて、全盛期の杉本のような乱戦では溶かしにくい硬さになるよ。大場は発動時に戦場にいる部隊数で上昇値が決まるから、相手が部隊を城に消し取る時に使うと大幅な武力上昇も見込めるよ。その使い方は2試合目でやっとるからぜひ見てってほしいな。そしてこのカードの構築の話やけど、青には気合の舞やキングダムコラボのシーンといった多枚数デッキに入れやすい計略があるから、そういった計略と組ませるのもいいかも。欠点としては速度上昇のない牙ワントップになるから、総武力や攻撃力が厳しくて相手が牙断滅しやと手も足も出ないまま抜きやすいことやるか。世の秩序を正す、私が革新者となる。大波に乗るぞ。僕は帰ります。ごめんなさい。放て。行け。発射。行け。波乗りだ。発射。くだらん。行け。まだ俺は死んだふり、バレた。気が乗らないですね。発射。私が支えます。行け。流派発動。3の方。発射。大波に乗るぞ。行け。行け。どこんだ。世の秩序を正す、私が革新者となる。行け。流派発動。一の方。放て。月はあっちにあんのかよ。発射。大波に乗るぞ。放て。それ。助けてくれ。発射。まだ俺は前の待望を叶えるために。行け。そろそろ降参しません？じゃ、僕の代わりに戦ってください。僕は帰ります。なんのこれ式。波乗りだ。
死んだふりバレたか。くだらん。ここまでか。ここは任せる。どこだ。戦機開放。気が乗らないですね。発射！流派発動。三の肩。やるか。お前の待望を叶えるために。大波に乗るぞ。まだ俺は月はあっちにあんのかよ。待て。戦機解放。流派発動。二の肩。これして。やるか。お前の待望を叶えるために。波乗りだ。行け。ごめんなさい。くだらん。助けてくれ。大波に乗るぞ。手前ろ。行くぞ。まだ俺は逃げるが勝ちってな。行くぞ。行け。私が支えます。どこんじゃ。月はあっちにあんのかよ。いっそ見つけないでほしかったですね。行くぞ。そ
それ実りだ。発動一の型行くぞ。死んだふりバレたか。波乗りだ。行くぞ。なんだこれ。流派発動二の型こんな感じで相手が回復してるタイミングを狙うと威力を大きく上げられるよ。空が高く。まだ俺は最後の瞬間までこの命を燃やし尽くす。潮時か。行くぞ。小賢し。それ行くぞ。僕は帰ります。来たな。動けるものはついてきたまえ。我ら将兵決死の覚悟突き進め。波乗りだ。切り開け。行くぞ。気が乗らないですね。愚か者め、力の差が分からぬ。じゃあ僕の代わりに戦ってください。僕は帰ります。死んだふり。流派発動一の型消えそう。死んだ。流派発動三の型行くぞ。まだ俺は逃げるが勝ち。行け。まだ終わるわけには。気が乗らないですね。空が赤くな。なんだこれ式。それ方向を変えてまいる。前期ここは士気もあふれるし、相手部隊が出てくる前に発動。効果時間を消耗しないように早めに敵と乱戦したいけど、この迎撃は致命傷では。ワントップの主力は丁寧に使うべきやよな。猛戦この命を燃やし尽くす。士気はあっちにあんのかよ。無理でも残れば大場の回復力なら。僕は帰ります。行け。邪魔者は一人残らず消そうか。
合は外さぬよ。行け！変えてまいろう。バクシン様のみ。行け。ほんまになんとかなりそう。一本の波に乗れ。さっきまで兵力ミルやったのが正門殴っとるんやから、この計略おかしいやろ。終わるわけには。なんだこれ式潮時か。ご視聴ありがとうございました。玉椅子を使ってみたい人におすすめの計略やと思ったよ。